水はすっかり引いてます。ピンクラオ通り。あんだけ使ってたのが嘘みたい。もうすっかり引いて、でも結構なんかヘドロっぽいのが道路にあるので、それを一生懸命今掃除してます。ピンクラウのバス停の周りもなんかヘドロがすごくてちょっと匂う感じ。ここが水浸しになって船でアパートまで行ったのが嘘のよう。まだちょっとゴミはあってちょっと汚れてるけど、もう本当にいつもの通りの感じですね。バスも本数は少ないけども走ってるし。